今回は、地方の代表駅を東京23区内の駅と乗降客数で比べてみたぜ。前回は乗降客数の多い15の駅だったから、今度は少ない人数の駅を紹介するのね。前回ピックアップできなかった30駅を乗降客数の少ない順に並べ、30位からのランキングで発表していくぜ。一番乗降客数が少ない駅が1位ね。どこの駅が一番少ないのか気になるわ。地方の大きな駅が東京23区内のどの駅に匹敵するのか、ぜひ最後まで見ていってね。都道府県の代表駅についておさらいしておくと、ここでいう代表駅とは、都道府県庁所在地にある JR の駅だ。必ずしも利用者が多い駅ではなく、JR のない沖縄県も対象外ね。だからランキングの基準は、基本的に JR の利用者数が対象だぜ。ただ、JR が第三セクター化された駅や比較対象の駅に関しては、JR 以外の利用者数を対象とする駅もあるぜ。第三セクター化されたものを対象外にすると、新幹線の利用者数のみになってしまうこと、比較対象の駅を JR のみにすると、利用者数が大きく乖離してしまうことが理由だわ。ちなみに集計したデータは、ほとんどが2021年度のものだ。コロナ禍の影響を受けているかもしれないわ。その通りなんだぜ。だから、参考程度に楽しんでほしいんだ。OK、わかったわ。それではランキングを紹介していくぞ。まず、30位から21位をダイジェストで紹介していくぞ。15位から見たい方は、8分50秒あたりまで飛ばしてね。第30位は、茨城県水戸市にある水戸駅。1日あたりの乗降客数は 47,161 人だ。匹敵する駅は乗降客数 47,110 人。大田区にある、京浜急行電鉄空港線、羽田空港第1、第2ターミナル駅だったぜ。今回は比較対象の駅に、私鉄の駅も含まれるのね。JR の駅であることより乗降客数が近いことを優先したぜ。なるほど、そういうスタイルで行くのね。水戸駅は常磐線の特急列車が停車する駅ね。水郡線や鹿島臨海鉄道を笑い鹿島線もあるぜ。第29位は、岐阜県岐阜市にある岐阜駅。1日あたりの乗降客数は 44,944 人だ。匹敵するのは乗降客数 44,694 人。中央区にある京葉線の八丁堀駅だったぞ。岐阜駅は、特急しらさぎや飛騨が停車する駅ね。飛騨はこの駅で折り返すなど、大きな役割を果たしている駅なんだぜ。第28位は、滋賀県大津市にある大津駅。1日あたりの乗降客数は 29,044 人だ。ここに匹敵する駅は東京メトロの東新宿駅。乗降客数は 29,092 人だったぞ。琵琶湖の周辺を走る、琵琶湖線の駅ね。実は滋賀県の中で中心の駅ではなく、商業施設が非常に少ないんだぜ。県庁所在地なのに残念に感じてしまうわ。第27位は長野県長野市にある長野駅。1日あたりの乗降客数は 27,662 人だ。ここに匹敵する駅はどこなの？都営三田線春日駅 27,562 人が近い駅だ。長野駅は多くの路線が行き交っている。長野県内では最大規模のターミナル駅ね。北陸新幹線の始終点にもなっているわ。第26位は石川県金沢市にある金沢駅。1日あたりの乗降客数は 27,612 人だ。区内のどの駅に匹敵しそうかしら？都営南北線の王子神谷駅、27,523 人だ。金沢駅は中部の駅100線にも選定された。鈴見門が印象的でデザインが作り込まれた駅ね。2015年には北陸新幹線も延伸したことで、利用者が増えている駅の一つになっている。第25位は和歌山県にある和歌山駅。1日あたりの乗降客数は 27,238 人だ。区内では常磐線の南千住駅が、乗降客数 27,310 人で近かったぞ。和歌山駅は和歌山電鉄の玄関口でもあり、地方に路線が伸びるターミナル駅ね。第24位は富山駅なんだが、この路線は第三セクター化されているから、
それぞれ合わせた乗降客数で計算しているぞ。JR だけの数ではないということね。1日あたりの乗降客数は 26,928 人。23区内の匹敵しそうな駅は、下丸子駅で乗降客数は 27,087 人だったぞ。玉川線だけが乗り入れる小規模な駅ね。第23位は奈良県奈良市にある奈良駅。1日あたりの乗降客数は 26,338 人だ。区内で客数の近い駅は見つかったの？葛飾区のお花茶屋駅が 26,460 人だ。奈良駅は奈良市の中心駅で、快速列車も多数発着している駅ね。第22位は岩手県盛岡市にある盛岡駅。1日あたりの乗降客数は 24,504 人だ。どこの駅と比較できたのかしら？西武新宿線鷺宮駅 24,631 人だったぜ。盛岡駅は新幹線や複数の在来線が多く乗り入れる駅ね。第21位は福島県福島市にある福島駅。1日あたりの乗降客数は 22,034 人だ。匹敵する駅は乗降客数 21,798 人。江東区にある京葉線尾身駅だったぜ。福島駅は、奥羽本線に直通する山形新幹線の分岐駅ね。在来線は地上駅、新幹線は高架駅なんだぜ。東北本線や山形線の乗り換えにも便利な駅だ。第20位は香川県高松市にある高松駅。1日あたりの乗降客数は 18,570 人だ。似た駅は三河島駅で 18,622 人だぜ。荒川区にある常磐線の快速が停車する駅ね。快速が止まるが、各駅は止まらない駅なんだ。西日暮里や日暮里に近く利用者はそこそこね。高松駅は四国最北端の駅なんだ。第19位は山梨県甲府市にある甲府駅。1日あたりの乗降客数は 17,818 人だ。足立区にある牛田駅と乗降客数が似ている。東武鉄道の伊勢崎線の駅ね。乗降客数は何人だったのかしら。1日あたり 17,821 人だったぜ。甲府駅は JR 東日本と JR 東海の境界駅ね。中央本線と身延線が乗り入れているぞ。第18位は秋田県秋田市にある秋田駅。1日あたりの乗降客数は 14,912 人だ。西武新宿線、沼袋駅の乗降客数が似ていて、1日あたり 14,956 人だったぜ。秋田駅は秋田新幹線の終着駅ね。奥羽本線や羽越本線も乗り入れているぞ。第17位は群馬県前橋市にある前橋駅。1日あたりの乗降客数は 14,608 人だ。都内で近い乗降客数の駅はあったの？品川区にある京浜急行本線の立ち合い川駅。全く同じの、14,608 人だったぜ。まだ関東の駅が残っていたのね。目立たない北関東の駅だからな。第16位は鹿児島県の鹿児島中央駅。1日あたりの乗降客数は 14,013 人だ。東京都内のどこの駅と比較したのかしら。東京メトロ銀座線、上野広小路駅だ。乗降客数は 14,199 人だったんだぜ。副駅名として松坂屋前とアナウンスする駅ね。鹿児島中央駅は各新幹線の終着駅よね。鹿児島県全域とのアクセスの拠点でもあるぞ。ここからワースト15位に突入していくぞ。全国で利用者の少ないトップ15ってことね。第15位は山形県山形市にある山形駅。1日あたりの乗降客数は 13,868 人だ。山形新幹線の停車駅ね。ちなみに山形新幹線は、在来線を回帰したミニ新幹線だ。そこそこ大きな駅だと思うけど、乗降客数では何駅と同じくらいなの？東急電鉄池上線、専属池駅だぜ。乗降客数は 13,881 人だ。あまり聞いたことのない駅ね。専属池駅は、東京都大田区にあり、周辺のボート乗り場など、ドラマのロケに使われていたこともあったぞ。第14位は福井県福井市にある福井駅。
1日あたりの乗降客数は 13,518人だ。そんな駅と比較するのはどこの駅なの？山手線の停車駅である高輪ゲートウェイ駅だ。ネーミングが話題になった駅ね。ああ、乗降客数は 13,570人だったぞ。福井駅は北陸本線が乗り入れる駅ね。他にも、越美北線や、越前鉄道の勝山永平寺線もあるぞ。意外と多くの路線が入る駅なのね。すべての定期旅客列車が停車するほか、福井駅折り返しの列車も多いぞ。第13位は大分県大分市にある大分駅。1日あたりの乗降客数は 13,250人だ。匹敵する駅は京成電鉄押上線、四ツ木駅だ。どこにある駅か知らないわね。東京都葛飾区四ツ木にある駅で、乗降客数は 13,307人だったぜ。大分駅は温泉施設などが入る、駅ビルを備えた立派な駅よね。乗り入れる路線も日豊本線、九大本線、豊肥本線の3路線もあり豪華なんだぜ。そんなに大きな駅なのに、小さな駅と客数が同じくらいなのは残念ね。第12位は青森県青森市にある青森駅。1日あたりの乗降客数は 11,134人だ。青森市のターミナル駅よね。昔は東京からの終着駅であり、青函連絡線との乗り換え駅だったんだぜ。今では、北海道新幹線もあるから、駅としての役割が変わってきているのね。東京では、東京メトロ南北線下駅があるぞ。下駅の乗降客数は 11,236人だ。聞いたことのない駅が増えてきたわ。下駅は東京と北区下にあるぞ。東京メトロ南北線だけが入る小さな駅だ。第11位は徳島県徳島市にある徳島駅。1日あたりの乗降客数は 11,120人だ。JR 四国の中では、乗降客の多い駅ね。高松駅に続いて、2番目の乗降客数なんだぜ。乗り入れている路線も多いんだ。何線があるのかしら？高徳線、徳島線、麦線、鳴門線があるぞ。東京では京王電鉄芦花公園駅の客数が近いぜ。世田谷区にある京王線の駅ね。乗降客数はどれくらいなの？1日あたり、11,054人の乗降客数で、特急や急行は通過だから、人数が少ないな。第10位は愛媛県松山市にある松山駅。1日あたりの乗降客数は9,568人だ。乗降客数が近い東京の駅は、練馬区にある豊島園駅だ。最近閉園してしまった豊島園の最寄り駅ね。乗降客数はどれくらいになるの？1日あたりの乗降客数は9,620人。意外にも1万人に満たない数だったぜ。第9位は熊本県熊本市にある熊本駅。1日あたりの乗降客数は9,465人だ。東京では、なんていう駅が見つかったの？江北駅という日暮里、舎人ライナーの駅だ。江北駅は佐賀県にもあるから気をつけてな。東京都の江北駅ね、利用人数は何人なの？1日あたり、9,498人だったぜ。熊本駅は県内で鉄道の拠点になるわ。新幹線など、全列車が停車する駅よね。鉄道だけでなく、駅前には路面電車、空港方面のバスなど、一大交通拠点だ。それなのに乗降客数が少ないのが気になるわ。第8位は佐賀県佐賀市にある佐賀駅。1日あたりの乗降客数は8,546人だ。乗り入れている路線は長崎本線だけだった？路線名称上は長崎本線の単独なんだが、唐津線も乗り入れているんだ。そうだったのね。特急列車も止まるし乗り換えに便利な駅だわ。江東区にある越中島駅は、乗降客数が近い、8,252人なんだぜ。聞いたことのない駅だわ。何線があるの？知名度は低いかもしれないが、JR の京葉線にある駅なんだ。第7位は鳥取県鳥取市にある鳥取駅。1日あたりの乗降客数は7,792人だ。山陰地方の東の玄関と言われる場所ね。山陰本線や陰備線が乗り入れる駅だぜ。多くの列車の始発駅になっているんだ。京都行きの列車など、特急もあるものね。
利用者数は東京のどの駅と匹敵するのかしら。豊島区にある東武東上線の北池袋駅、1日あたりの乗降客数は7783人だったぜ。池袋の名前が入っているのに、少ないのね。あまり使う駅ではないのかしら。周辺に大きな駅がたくさんある場所だからな。第6位は高知県高知市にある高知駅。1日あたりの乗降客数は7668人だ。JR 四国の土山線の駅よね。他にも、土佐黒潮鉄道の、ごめん、奈半利線の列車もあるんだぜ。全然知らない路線名が出てきて困惑だわ。何駅と比較したのかしら。世田谷区にある東急世田谷線の上町駅だ。乗降客数は7685人だったぞ。これも聞いたことのない駅名だわ。本当に同じような乗降客数の数なのね。第5位は長崎県長崎市にある長崎駅。1日あたりの乗降客数は6239人だ。どんどん人数が減ってきたわね。ついに7000人も切ってしまったわ。長崎駅は西九州新幹線や長崎本線の終着駅だ。長崎県内では最も利用者の多い駅なのよね。近くは墨田区にある東武鉄道の東あずま駅。乗降客数は、6228人だ。東京でも利用者数がとても少ないのね。ちなみに長崎駅が西九州新幹線の、停車駅になったのは2022年のことだ。そうだったわ。じゃあ今では、もっと多くの利用者がいるかもしれないわね。第4位は島根県松江市にある松江駅。1日あたりの乗降客数は5862人だ。特急や寝台列車も停車する駅よね。それでも利用者が少ないわ。乗り入れている路線は山陰本線だけだからな。東京23区に比較できる駅はあったのかしら。2000年に開業したての国立競技場駅は、乗降客数が5799人だったぜ。確かに日常的に利用する人は少ないかもね。国立競技場に行く人が使う駅だからな。乗り入れている路線も大江戸線のみだ。都営地下鉄の路線だったわね。ところで松江駅はなんで人が少ないの？そもそも島根県の人口が少ないんだ。2021年の県全体の人口は約 66.5 万人。足立区や江戸川区の人口が約69万人だぜ。はるかに広い範囲で少ない人口なのね。それでは、乗降客数が少ないのも納得ね。いよいよここからはワースト3。つまり日本で利用者の少ない3駅の紹介だ。4位まででも、少ない人数に感じたけど、もっと少ない数の駅があるのね。第3位は三重県津市にある津駅だったぞ。日本一短い名前の駅でもあるわね。乗降客数は何人だったの？津駅は2020年度のデータを参考にしたぞ。え、そうなの？じゃあ、正確なランキングにはならないわね。そうなんだが、他の年度でも、似た乗降客数になっているから、参考にはなると思うぞ。じゃあ、しょうがないわね。乗降客数は5224人だったぜ。東京では、どこの駅が匹敵しそうかしら。足立区にある東武伊勢崎線小菅駅だったぞ。1日あたりの乗降客数は5152人だ。でも実際は近畿日本鉄道の方が、乗降客数が多いんじゃないかしら。そうなんだ、近鉄の乗降者数も紹介するぞ。2021年度のデータは 26,229 人だった。これだったら22位になれていたのに、JR の方が利用者が少なかったのね。第2位は宮崎県宮崎市にある宮崎駅。1日あたりの乗降客数は3762人だ。3位との差が大きく開いているわ。宮崎駅は JR 九州の駅だったわね。その通りだ。全列車が停車する駅でもあるぞ。東京の駅も気になるわ。江東区有明にある、有明テニスの森駅だ。そんな名前の駅があるのね。全く知らなかったわ。乗降客数は3775人だ。一体、何線が走っているの？東京臨海新交通臨海線、つまりゆりかもめだ。ゆりかもめの停車駅なのね。ああ、付近には、駅名から想像できる通り、有明テニスの森公園というのあるぞ。有明ということは他にもスポーツ施設や、展示場などがありそうね。宮崎駅周辺にも、
宮崎県庁や市役所など、重要な施設も多いぞ。宮崎県も人が少ないのかしら。人が少ないというよりは、車社会であり、鉄道を使う人が極端に少ないからだろう。ついに1位の発表だ。予想はできているか？九州とか四国とか、南の方が少なそうだわ。南の方というのは正しいな。第1位は山口県山口市の山口駅だ。乗降客数は何人だったのかしら？ 1 日あたりの乗降客数は2914人。ついに3000人を切ってしまったな。そうね、県の代表駅なのだから。県内の大半の駅は、もっと人数が少ないのね。東京にも近い乗降客数の駅が見つかったぞ。東京モノレールの新整備場駅だ。モノレールで羽田空港に向かう途中の駅ね。乗降客数は何人だったの？ 1 日あたり2796人だったんだ。かなり少ないのね。新整備場は、一般の人向けというよりも、航空会社に勤務する人などが使う駅なんだ。なるほどね。山口駅は代表駅なのに、乗降客数がとても少ないわね。山口市街地への玄関口にもなっているんだが、新幹線のある新山口駅の方が人数が多いぞ。新幹線の開業により、在来線の駅は、ダメージを受ける可能性もあるのね。というわけで、今回は前回ピックアップできなかった駅を紹介してきたぜ。これで完結編ということね。それではここまで、ご視聴ありがとうございました。